はい、皆さんこんにちは。バリサヤチャンネルのサスケです。今日はクタを一周して今のクタの風景を皆さんにお伝えしたいと思います。現在の時刻は朝7時30分です。朝の風景もとてもいいので、あえてこの時間にしました。今はクタの真ん中、バクンサリ通りにいます。これからベギャン方面に行き、時計回りにぐるっと一周しようと思います。風の音がうるさくてすいません。頑張って新しいマイクを買います。走りながらですね、少しクタのこと、歴史も絡めてポイントで紹介しようと思います。どうぞ最後までお付き合いください。クタで最初にホテルが建ったのは1968年のクタビーチホテルです。この左手にあります。現在はグランドインナクタホテルになっています。クタが有数の観光地になった一つ大きなきっかけと言われています。このホテルは。クタビーチホテルが創業された10年前にですね、1959年にすでにスワラスガラというホテルがあったそうですが、跡地がわかりません。謎に包まれた幻のスワラスガラです。スワラスガラはバリ語で海の音という意味なんですが、スコットランド系アメリカ人のバニー・ウォーカーさんが建てたホテルと言われています。このウォーカーさんはですね、1932年にバリ島クタに来たんですが、当時ですね、ハリウッドでバリ島舞台のラストパラダイスという映画があったらしく、それを見てバリ島に行こうと思ったみたいです。当時バリ島はオランダの統治下にあって、その統治政府がですね、1920年代からバリ島観光のプロモーションビデオを撮ってました。ラストパラダイスなどとタイトルをつけて宣伝をしてたんですね。ウォーカーさんはそれを見てバリ島に行こうと決断したそうです。ウォーカーさんのルーツは英国のマン島という島で、マン島の人々はですね、マンクスと呼ばれていて、ウォーカーさんもクタではミス・マンクスと名乗っていました。ミス・マンクスはですね、ブロンドヘアの方で、バリ島の人々はですね、金髪見たことないので、当時ですね、猫の毛みたいと表現されて、そのまま猫という意味のバリ語、メンさんとクタでは呼ばれていました。くしくもマンクスという猫の種類ありますよね。はい。マンクスさんは、後にバリ島中部のバンリオの養子になってですね、クトゥッタントリーという名前に改名されました。そのようなですね、お話もあります。クタに深く関わった初期の観光客ですね。はい。で、1960年代に入るとですね、ここら辺にはヒッピーとかサーファーたちが筆頭にクタを訪れ始め、当時は宿がなかったので、観光客はですね、地元の民家
で寝泊まりしてたそうです。すごい面白そうですよね。本格的にクタが観光地になったのは1967年以降と言われています。この年にはですね、トゥバン空港がですね、拡張リノベーションされて、村原空港と改名されました。それ以降、観光客がよりバリ島に来やすくなったそうです。70年代から80年代は、地元の人がですね、小さな宿やお土産屋さんを作り始め、順調に発展しました。90年代、2000年代に入るとですね、外資による投資も緩和され、星付きのホテルが立ち始めました。そうするとですね、地元民の宿がですね、苦戦して、でもその一方で観光業がですね、かなりの収益を上げて、年々バリ島の収入が上がりました。90年代の終わり頃にはですね、バリ島の収入は 30% 以上観光業からとなりました。はい、ここはレギャン通りです。少し角度は違うかもしれませんが、昔のレギャン通りはこんな感じでした。この動画もそうなんですけれども、いろんな動画を見て、クタ、レギャンやスミニャクがすごいガラガラですよね。はい。もともとですね、クタは地元民が3割、違う島からの出稼ぎや、クタに通っている人が7割なんですね。なので、コロナ前でももともとですね、地元民は3割しかいないので、国際観光客がいない今は、ほとんどお店が閉まっていて、その7割の方々がいない状態です。なので、この地域は極端にガラガラになってますね。はい、そして2002年にクタのど真ん中で爆破テロ事件が起きました。ここがその跡地です。200名の方が亡くなりました。その時はかつてない大きな供養の儀式、お清めの儀式が行われました。その時にクタの人々からですね、すごく反省の色を感じましたね。何か悪いことをしたのかなとか、間違った方向に行ってしまったのかなとか、神様のお怒りなのかというのが感じました。
今、このガラガラな感じは、あれ以来ですね。ここはクタの市場です。急にバイクが多くなりましたね。ここがクタの中心地になります。クタの地元の人々の中心地ですね。はい、ここは市場の裏側になるんですけれども、ちょっと市場通ってみましょう。はい、そしてこの左手にちょこっと見えるのは、中国寺院ですね。はい、後ほどまた通りましょう。ここにはですね、約64家族の華僑の方が住んでいます。この華僑はですね、おそらく14世紀からこのクタっていう町に住んでいます。もう先祖代々ここに住んでいます。先ほど、1930年代に遡ってお話ししたんですけれども、もっともっと遡ればですね、クタは14世紀からですね、いろんな商人、中国商人、アラブ商人、ヨーロッパからも、いろんな商人が来てました。なので、クタっていうのはもう歴史から見ても、外国の方との交流はもうはるか何百年前からやっていたそうです。はい、ここが市場ですね。結構賑わってますね。バリ島のお母さんはですね、毎日市場に行って、その日の食材を買います。なので、もう食べているものはですね、すべて新鮮です。今冷蔵庫はあるんですけれども、もう伝統というか習慣ですかね。なので、冷蔵庫あっても毎日ですね、必ずその日の食材を市場で買います。はい、この右手にあるのが中国寺院ですね。この中国寺院は少なくても200年前から建っていると言われています。先ほど言ったようにですね、14世紀ぐらいにクタっていう町はもうすでにいろんな商人が来ています。なぜかっていうとですね、このクタっていう町は大きな港だったんですね。
クタはサンスクリット語で要塞、フォートという意味だそうです。昔はですね、大事な港は結構要塞があったりもするんですけれども、そういう意味で付けられたのかなと思います。その当時、バリ島を統治したのはですね、マジャパヒット王国という王国で、ジャワに拠点がある王国です。その王国がクタを開いたと言われています。クタの南の方、この辺りですね、の町はトゥバンと言います。空港がある町ですね。トゥバンというのは、ジャワ島のそのマジャパヒット王国周辺のとても大事な港の名前です。今もあります。なので、トゥバンはバリにもありますし、ジャワ島にもあります。トゥバンという町がですね、大事な港です。で、クタの北の方ですね、チャングーっていうのもあるんですけれども、チャングーっていう町があるんですけれども、チャングーもこのマジャパヒット王国の大事な港の一つです。でもちろん今もチャングーっていうのは、ジャワ島にもあります。バリ島のチャングーもありますよね。はい。その間にあるのがクタです。なので、クタはとても大事な貿易の拠点の一つだったんですね。
ここまっすぐ行くと現在パンタイジェルマンと呼ばれているビーチがあります。パンタイジェルマンはドイツのビーチという意味なんですけれども、1960年代にドイツ人の住宅街があったのでドイツビーチと呼ばれているんです。パンタイジェルマンと呼ばれるその前はですね、パンタイプラフ、船のビーチと呼ばれていました。要するにここから北まで約4キロ、現在のクタビーチまでが船着き場、港だったんですね。クタという町は地理的に港に向いていて、14世紀に大きな港町として栄えました。それがいつしか廃れて小さな漁師町になって、オランダ統治時代は空港が建てられ、日本統治時代に突入しました。独立して1968年に現在の村来空港が建てられ、観光業の恩恵を受け徐々に豊かになりました。2002年には爆破テロがあって観光業が衰退しました。そこからまた復活して、そして現在コロナ禍で一番影響を受けていると言っても過言ではありません。誰でも何事もそうですけれども、山あり谷あり、歴史も見てもアップとダウンを繰り返しています。コロナ禍が続いて早1年も経ちました。今年の半ばにはウブド、サヌール、ヌサドゥア3つの地域から国際観光が再開します。観光のパイオニアであるクタがその3つの地域から外れているのは、寂しさもあります。地元の人は淡々と日々を暮らしている印象があります。いろいろと大変だと思いますが、今後のクタがいい形で復活を遂げることを願います。はい、皆さん今日はクタを一周しましたがいかがでしょうか。この動画が良かったらグッドボタン、チャンネル登録もお願いいたします。ご視聴ありがとうございます。それではまた。